ジフ。今巨人たちを呼ぶ。待て、待ってくれ。ファルコがあんたの脊髄液を口にしてしまったんだ。叫ばないでくれジークさん。なんだと。知ってるだろ、俺は家族を楽園送りにさせないために獣の継承権を得た。兄さん離せよ。正直兄さん、あんたが裏切る前から何を考えてるのか俺にはちっともわからなかったよ、ずっと。でも子供を巻き込んで平気な人ではなかったはずだ。あんたにこのまま黙って死ねと言うつもりはない。ファルコが叫びの範囲から出るまで待ってほしいんだ。その後で好きなだけ殺し合ってくれ。マーレ人もエルディア人も好きなだけ殺せばいい。でも弟は巻き込まないでくれ。ファルコ早く乗って。黒中身コルト、弟を思う気持ちはよくわかる。ジークさん、だから残念だ。大丈夫だ、ファルコ。兄ちゃんがついてるからだ。子孫のみ。お前に頭は必要ない。お前の脊髄液をよこせ。あと少し遅かった。撃ち落とせ。